吉成さんの写真は、うん、マジでなんて言うんでしょう、うん、人の、うん、お客さんの感性とか好みを汲み取って撮ってくれるんですよ。で、我々スタッフの気持ちも汲み取って撮ってくれるから、うんうんうん、どうせ私たちの気持ちを汲み取ってるかどうかは分かる。パッて、はい、分かります。ちょっと情報言っただけで、うん、どうしてパッて立ったのかな。こんな人なんだって情報入れただけで、うん、うんうんって聞きながらファッてこうお父さんもお母さんも撮ってくださったりとか、インカムの情報をピッて聞いただけで、うん、こっちだって動いてくださったりとか、うんうん、なんだこの二人はこの絵がかっこいいだろうなと思ったら、ひろしさんをこう寝転がしてみたりとか、あ確かにですよね、とか、あれ見た、ひろしさんのやつ、はい、グリーンと、あ、白と、見た、白と黒とグリーンがテーマだったじゃん、はいはい、白と黒、モノクロにしたのに葉っぱだけグリーンが生きてる写真見た？それ見てないです、まだ。すごいよ、わざっと、見た？見てないです。見てあげてよ。一応見たつもりなんですけど、ちょっと写真が多すぎてまだ見切れてないかもしれない。横で見てたんですけどね。チャペルで撮ってるやつですか？違う違う違う、あっちアイアンナッツで撮ってるやつ、緑だけが生きとんよ。もう一回見てみよう。さすがだなと思った。テーマに合っとんだと思って、モノクロで白、黒、緑だけになったんよ。これも好きです。これとこれ、ナミカさんのやつもだって来てください。でもナミカさんのやつは、はい、やっぱり全然違うもんな、はい、ナミカさんの雰囲気に合った感じ。おー、楽しそう。これと、うん、これ全然雰囲気が違う。同じ人が撮ったと思えない。同じ場所だと思う、風だと思いましたもん。あれ風との写真入ったと思うぐらい、もう素敵な写真。これ全然違う。楽しそう。なんだ、なんでだろう。もうなんだこれ、実写版みたいな感じ。でも躍動感あるんですよね。躍動感があるんですかね。吉成さんの写真は動きがあるというか、2人ともめっちゃ楽しそう。めっちゃ楽しそう。すごい。なんか写真が生きてる。やっぱ緑が吉貝さんの得意な色、緑なのかなっていうぐらい緑がすごくいい感じです。吉貝さん、うん。